左側です。お降りのお客様は運転手の後ろのドア開きボタンを押してお降りください。後ろ寄りのドアは中から開けません。乗車券、運賃は運賃表をお確かめの上、整理券と一緒に運賃箱にお入れください。整理券は運転手にお寄せください。